めちゃくちゃ美味しいねんけど。そうか。うん。ニンニクあるから切っててね。パケットに。体にいいな。うん。どうぞ。
だもん肉。2個ぐらい入れとく。2個ぐらい入れとく。うまっ。もうええやろ、崩れても。これ最後や。もうとこし。
でこんな外国人の声。あ、海外の人も利用するってことか。うん。20、19、18、ロッキー数え方遅すぎ。17、始めるよ。でも
刻んできた。